岡俊太、八木下、エリアの中に3枚入ってきた、ニアサイドクリア、もう一度八木下、八木下のクロスは一旦クリアしたボール、そして八木下が縦に突破して中にヘディング、先陽次がヘディングで流してきました。先ほど細かくつないで右サイドエリアの中に選手も入れてくる、ボールがぐーっと入ってきた、ニアからヘディングです。佐々木の方が高いですね。さあ白石中へ入れて八木下シュート、枠に当たる。これは高橋がコースを変えてますね、触れてますね。さあここで縦に1本入る、嫁さんがボールを奪う、さあシュートだ高橋、もう一度八木下、八木下のシュート、コーナーキックです。ですが枠を捉えることができませんでした。最後荻倉が触ったんでしょうか。ゴール中央ヘディング決まった、見事決めました。ドンピシャリ八木下、後半の36分、勝ち越したのはカターレ富山。薄いの蹴ったボールドンピシャリで八木下フリーになっていました。オーバーロープが出していった、いいかな、かわしてエリアの中に入る、クロス上げた、うーん、ここに追いつく選手はいませんでした。速いクロスでした。ニアサイドまだあるぞ、どうだ、サイド守ります、タッチラインは上がりません。前島、花井、花井も高い位置にいる、田中、中にボールを入れた、シュート、最高、もう一度八木下、中島が前線に斉藤、右を選択しました。何して上がってきている、中にボールはグラウンドのパスで佐々木陽次、2点目決まった。右から左に攻めるオレンジのユニフォームが長野です。まず前線にボールを送っていく、収める、ワンタッチで左足シュート、こぼれて入りました。後半早々立ち上がり、田中が決めました。リプレイです。八木下のクロスボール、ここにうまく収めて斉藤、そして最後は田中のシュート、高い江津選手が上がっていく、中は斉藤、オーバーラップして佐々木陽次、八木下シュート、これは前線にボールを送り込んでくる高橋、ここに八木下シュート、今弾いてる、伊藤前を向いて、あ、これはいい形になります。白石
斉藤中に入ってくる、白石かわした、白石折り返してコース奥から八木下飛び込んできましたがバーの上。この一連の流れ白石、まあ、岡村もついてはいったんですがクロス、そして奥から八木下飛び込んでいきました。いや高さありましたがバーキッカーはフルスアイスに回っています。花井、花井からのボール、ニアで斉藤もう一度拾った、花井、あっと最後八木下でしたかね、今枠には行かず回っていました。八木下、うん、一周の中で相手のボールを奪っていくというプレー。ここは奪って左足、前島から前線へ、2対0、富山が前半に2点を挙げています。これはまたいい形が作れます。八木下シュートだシュートを打ってきました八木下、そして決めました。投げます、八木下エリアの中まで入ってきていましたので、これはシュートを選択。八木島から前線へ佐々木陽次、また右サイド八木下、八木下がもうフリーで上がっていける状態になっています。もう一度八木下上がって上がってエリアの中からまた打った、今度は枠からは外れています。ここもフリーでもここまで上がっていける状態。薄いが中入れてくるヘディング、枠に当たって八木下か。最後はコーナーキックも蹴り続けています。巻いてきた、ゴールキックに変わります。勝った高橋は右サイドハーフに入っています。その富山のチャンス、伊藤から19番の八木下、八木下かわす、左足のシュート、八木下強烈なシュートを放っていきましたが枠を捉えます。富山強烈場には前島、伊藤を使ってきます。白石ヒール、伊藤揺らしたバーサイドシュート、これはちょっと枠から外れすぎてしまいました。八木下中に入れる、キーパー弾いた、シュート、枠の上です。さっきよりは低かったです。これチャンスだ、いやいやそこ狙ってきました。八木下右サイド高い位置まで来ている、シュートか、左サイド抜けていきました、上がってきていました平松、斉藤と上がってきているところ、八木下が来ました、戻して八木下左足低いボール、わずかに枠の上でした。左足でのシュートになりました。ニアサイドヘディング決まった、八木下に合わせてきました先制、カターレ富山、来ましたカターレです。